皆さんこんばんは、こんにちは、ヘロー、アンニョン、猫です。地獄の36連勤、明けました。夏休み長かった。やっとね、子供たちの幼稚園と学校が始まって、私のこの日中のね、一人タイムが戻ってきましたよ。夏休み中ね、頑張ってコンテンツ作りたかったんだけど、やっぱしね、音源を収録する時間がなかったのが痛かったですね。3分ラジオのテンションでね、実は1本収録してたんですけど、変に声を抑えながら30分くらい喋ってるから、喉もおかしくなるし、最後の方ね、吐きそうなのかみたいな声になっちゃってて、やっぱり通常の音量で喋れた方が楽しいし、喋りやすいよねっていうことで、諦めてね、ストックを駆使したり、喋らなくていいコンテンツ作ったり、3分ラジオでサクッとっていう形にしてました。作業ライブもね、もう少し頻度を高くやりたかったんだけど、夜はね、ちょっともう寝落ちしてしまっていて、7月中はね、ハマってたスターウォーズ見てたからっていうのもあるし、ショートでもね、言ってたんですけど、続けて広角機動隊に足を踏み入れてしまったから、まだ抜け出せてなくて、もう体力の衰えがすごい。30代半ばを過ぎると、もう夜活するのにもう一回起き上がる気力がね、湧かない。せめてね、せっかくある唯一の一人時間で作業を進めろよって感じなんだけど、もう眠気と疲れに忠実にね、広角機動隊見て寝落ちする日々を送ってました。この休みの間の過ごし方はね、いずれまた主婦ブロガーの1日休日編ということでコンテンツにするのでお待ちください。普通に考えて、これをね、36連チャンしていた自分を褒めたたえたい。ということで今回は36連勤明けのテンションで前回のタイピング ASMR の裏側も交えて楽しくね、喋りたいなと思いますので、ぜひ作業のお供に BGM にご自由にまったりお過ごしください。さてまずはね、とにもかくにもマイクの話をしたい。聞いて。ショートの方でね、吠えてたんですけど、マイク買ったんですよ、ついに。私のこの独り言ラジオをね、第1回から聞いてくださっている貴重な猛者たちはね、経緯をご存知だと思うんですが、私もともとね、スプーンという音声だけのライブ配信アプリで、こういう独り言配信をしてたんですよ。本当は最初から YouTube でやってみたかったんですけど、YouTube って新規参入はパソコンじゃないとライブ配信できないんですよね。だから、マイク買わないといけなくて、もろもろね、よくわかってないのにマイク買うのもなぁと思ってて、とりあえず、じゃあスマホ1台でライブ配信ができるプラットフォームを探して、スプーンで力試ししてみることにしたんです。で、スプーンで2ヶ月ぐらいやって、ライブ配信の配信者側の空気感とか、コメントのさばき方とかね、いろいろと勝手が分かってきて、リスナーさんもね、順調に増えてたので、YouTube でもやってみたいなと思っていて、それで、マイクをね、手に入れるまでは収録スタイルで始めてみようかなということで、今のスタイルになったんですよね。でブログとかね、アーカイブとか見てくださってる方はわかると思うんですけど、今までね、7年前の化石 iPhone を使って音声を収録して、パソコンに取り込んで編集するっていう形だったんですよ。最初ね、やっぱりホワイトノイズがすごい気になって、編集で消せないかなと思ってイコライザーとかいろいろいじったんですけど、消しきれないんで、どうしても。それはそれで仕方ないかと思って、生活音もガンガン入れていくスタイルで収録してました。で、それで途中でね、Pixel 9a に機種変更して、最新機器だからね、Pixel の方が音質いいかなと思っていたんですけど、そうじゃなくて、この辺はね、ショートでも言ってるし、どっかで多分言ってたかな。AI のね、ノイキャンが効きすぎてて、息継ぎで静かなタイミングがあるとね、喋り出しが勝手にカットされちゃってたんですよ。だから、ホワイトノイズは消えてたんだけど、不自然に途切れて聞きづらい感じに収録されていて、
それなら iPhone のね、音質の方が好みだったんで、また iPhone に戻ってきてたんですが、今回ね、ポイ活のポイント交換のタイミングで、なんとね、6000円分の楽天ポイントを獲得していて、もうこれはキャッシュレス決済の旨味成分ですね。このあたりはね、ブログとかでもちょっと触れてるんですけど、現金を持っておく必要性ってゼロじゃないんだけど、現金は現金の価値分しかないからね。キャッシュレス決済すると、ポイントで還元があるから、たとえ数円でもお得じゃないですか。情報共有としてお伝えすると、私がやってたポイ活は、レシチャレと TikTok ライトです。それも別に溜まるまで放置して、溜まってきたらポイントに換金してっていう感じだから、ポイ活に心血を注いで貯めたポイントではないんですよ。なんか適当にやったやつ。こまめに貯めて使ってっていうよりは、1年とか1年以上ね、貯めてたりっていう感じで使ってたので、貯めてた期間もね、今回たまたま長くてたくさん溜まってたっていう感じです。で、そのポイントでね、今回 ME65 っていうコンデンサーマイクを買いました。ちょっと、マイク本体のメーカーは NJSJ っていう中国のメーカーなんですけど、ME65 っていうマイクヘッドはドイツ製のプロ仕様機材みたいです。コンデンサーマイクを USB でつないで使えるようにしているマイクっていう感じ。で、買うときはね、あんまり気にしてなかったんだけど、マイクのところがね、ネオンでカラフルに光るんですよ。これめっちゃ可愛くて、その分パソコンはね、電気食うんだけど、この前あげたね、タイピング ASMR も、このマイク使ったんだけど、編集でね、映像全体のカラーをいじって、ちょっとトーンダウンしてるんですけど、ネオン的な明かりね、超綺麗じゃないですか。買ってから分かったお気に入りポイントです。本当はね、もうちょっとメインでマイク映したかったんだけど、画角的にうまくいかなかった。で、マイク買う前はね、結局どれも一緒なんじゃないのかなと思ってたんだけど、iPhone とか Pixel と比べるとね、やっぱ全然違いますね。なんていうか、絶妙にね、音声をクリアに集音してくれるんだけど、削りすぎないで環境音も適度に入るから、自然に綺麗な音声を収録できるっていう感じ。超好みの音質でした。で、タイピング ASMR もね、収録してみたんですが、これもね、ちゃんとタイピング音をね、しっかり拾ってくれていて、いいですね。ちょっとね、私のタイピングが強すぎて、後半ね、テーブルにこう伝わる振動を拾っちゃってて、耳が繊細な人はね、ちょっとボワンっていう振動を感じ取るかもしれない。それだけね、繊細なマイクなので、結構いろんな音を拾えますよね。で、この時ね、雨音がめちゃくちゃ入っちゃってるんですけど、我が家の家の構造的にね、窓に雨粒が当たる音が結構激しいんですよ。だからそれはなんかしっかりね、パラパラパラって入っちゃってるよね。拾ってないと思って雨降ってたんだけど、収録したんですよ。でも、しっかり拾っていた。でね、後半は相変わらず冷蔵庫が元気。うちの冷蔵庫ね、氷を自動で作ってくれるタイプだから、水を吸い上げて凍った氷を落とす音がどうしても定期的にするんですよ。でもこの ASMR を収録している時にわざわざ製氷してくる感じね。なんかちょっと反抗心を感じる。あと今回飲み物もね、飲んでるんですけど、コップを置く音とか持ち上げる時にちょっと派手に音が鳴っていて、そこはカットしてます。でも、あれだよね。氷がね、カラカラカラってする音は結構いいよね。あとね、今回もちゃんとお腹の音収録されてるので、気になる人は探してみてください。で、この時ね、前回と同様、YouTube の台本を考えているところで打ち込み音を収録してるんですが、投稿された動画を確認視聴するんだけどね、確認視聴した時に、あれ ?2 倍速で編集してないと思ってめっちゃ焦ったんですよ。でも普通に自分のタイピングがね、早かっただけでした。結構びっくりした。私のこのタイピングね、早いから、夫も十分タイピング早いんだけど、夫からすごい驚かれるんですよ。でもね、これ聞くともっと驚くと思う。キーボードのね、アルファベットの位置を正確に把握してるわけじゃないんですよ、私。無地のキーボードの画像とか渡されて、普通の人は多分ある程度、A はここにあって、K はここにあってとかってわかると思うんですけど、私それを把握してなくて、
だから日本語はね、こうやってブラインドタッチで早く打てるんだけど、英語になるとね、キーボードを見ないと打てないの。頻度の低い V とか Q とかもね、キーボードを見ないと場所わかんなくて、不思議でしょ？私もね、原理はよくわかってない。頭の中の言葉を打ち込みしようと思うと、勝手に指が動いて入力してくれている。その分、ミスタッチも多いんだけどね。で、これね、長袖着てるんだけど、これ収録したの7月なんですよ。例によってね、肌寒い日が多くて、寝る時に長袖着てる時があって、だから夏なのに長袖着てます。で、途中ね、スマホも触ってるんだけど、この時聞いてた音源が勝手に止まっちゃって戻してます。カットしてもよかったね、ここは。で、基本はね、パソコン作業するときに、文章を打ち込むときは気が散るので、歌詞のない BGM をかけてます。前のBGM いいよっていう全力 PR してた回みたいに、音だけのやつね。絵を描くときは歌詞がある音楽かけたり、アニメのながら見したりしながら、あと YouTube で適当にね、動画流したりしてやってますね。で、今回も BGM は龍伊藤ミュージックさんのデイライト使わせていただきました。他のクリエイターさんの BGM もね、候補に上がってたんですけど、なんかやっぱり私の中でタイピングと相性がいいと感じるのがこの曲ですっごいお気に入りです。多分ね、作業のライブ配信のアーカイブをね、今後上げるときは、この打ち込みの映像ではないんだけど、打ち込み音と一緒に流してる BGM と背景画像っていう感じで上がると思うので、今回の動画もそうなんですけど、ライブ配信のアーカイブはぜひ仕事するとき用とか勉強するとき用に活用してもらえたらなと思います。ライブ配信なんでね、もしコメントがあれば軽く会話したりもしたいし、その様子もね、アーカイブでは編集してテロップとか入れながら出せるといいなと思うので、お時間ある方はね、ぜひ遊びに来てください。さて続いては、あなたの日々を彩る一本のコーナーです。映画オタクの私が皆さんにぜひ体感してほしい一本をご紹介しております。今回ご紹介するのはこちら、スタンドバイミー。こんだけ小出しにしといて広角機動隊じゃないのかと思うでしょ。広角機動隊はまだ全部見てないからね、ちょっとお待ちください。で、スタンドバイミーはね、有名も超有名なので知らない方の方が少ないかもしれませんね。1986年公開のスティーブン・キング原作ザ・バディを映画化した作品です。オレゴン州の小さな町に住む4人の少年が、好奇心から死体探しの旅に出るひと夏の冒険が描かれています。今でもこの映画はね、青春映画の金字塔という呼び名にふさわしい映画じゃないでしょうかね。子供の頃からもう何回見たかわからない。音楽もすごくいいし、大人になるとね、ストーリーがまた刺さる映画です。田舎出身の人は特にね、田舎町のコミュニティでのしがらみとか、この4人の少年たちが何を窮屈に感じているのか、なんとなくわかりますよね。で、これね、今見ると10歳とかそこら辺の男の子たちのね、喫煙シーンががっつり出てくるんですよ。現代の映像業界としてはアウトな映像なんですけど、そういう部分もね、ちょっとレジェンド感がする、ある意味ノスタルジックな作品ですね。で、しかもね、キャストがね、今見るとダイヤの原石を発掘しまくっていた作品なんですよ。主人公の4人の少年たちの兄貴分のクリスという子がいるんですが、クリスをリバー・フェニックスさんが演じていて、この作品で大ブレイクします。同じ年の少年たちの中でも大人びたキャラクターだったんですが、ちょっと影のある少年をすごくどっしりとした演技で表現していて、本当に大人っぽいんですよ。で、リバー・フェニックスさんはね、23歳という短命でこの世を去ってしまったんですが、結構早くから弟のホアキン・フェニックスさんには役者になれって勧めていたようで、弟の才能もね、見抜いていたのかもしれませんね。弟のね、ホアキン・フェニックスさんは最近のジョーカーをやられている方ですよ。そして、この作品ではあんまり注目されてないんですけど、ドラマ24のね、ジャック・バウアー役で有名なキーファー・サザーランドさんが小物臭漂うチンピラ役で出演されています。
お顔がね、全然変わらないので、登場するとね、ちょっと可愛いジャック・バウアーという感じで、謎にウキウキします。そして、スタンド・バイ・ミーというね、ベンジャミン・ R・ キングの楽曲がまたすごくいいですね。これね、劇中歌がね、どれも懐かしいメロディーの楽曲が多いんですが、この曲はね、歌えるようになるまで練習した気がする。歌詞もね、若い時に全部一回和訳してるんですけど、不安な時や暗闇の中でもあなたがそばにいてくれれば大丈夫とか、世界が崩れそうになってもあなたがそばにいるよと言ってくれるなら僕は強くいられるっていう、一見ラブソングっぽいんですけど、少年たちの関係に当てはめてみるとまたしっくりくる曲です。主人公のね、ゴーディという少年がちょっと問題を抱えていて、それを兄貴分のクリスがいつもそっと寄り添ってくれているっていう関係なんですよね。片田舎で小説家になろうというね、異質なゴーディのこともいつも応援してくれていたっていう描写もあって、リアルのね、私たちの暮らしの中でも成長とともにね、住む場所とか所属するコミュニティが変わっていって、付き合う人間も変わっていくものなんですけど、その時にもし子供の頃からの友人と大人になっても関係が続いているっていうのはすごくね、特別な関係だろうなと思いますね。夏真っ盛りという描写をね、売りにした映画ではないんですが、夏になると見たくなる懐かしい映画です。皆さんもぜひ夏のうちに見てみてくださいね。さて今回は地獄の夏休みを乗り切った主婦がね、マイクへの情熱から謎のタイピング技術、スタンドバイミーのノスタルジックな話まで語ってみましたが、いかがだったでしょうか。いやーね、春休みはね、なんだかんだ寒いし、公園とか行っても雪が残ってたりするし、感染症もあるからね、あんまり出歩かないんですよ。だから張り切ってコンテンツをたくさん作れたんですけど、夏はね、うちの子たち天気が良ければずっと外にいるし、天気が悪くても雨で濡れても寒くないから外にいたりして、暑かったら子供たちね、シャワー入ったり水遊びにしたりしてカロリーの高い毎日を過ごすんですよね。で、大人もね、暑いとそれだけで体力削られるし、だいぶハードモードな夏休みでした。しかもね、個人的にはね、夏嫌いなんですよ。夏よりどちらかというと冬の方が好きというか、本州の夏が嫌すぎて北海道に来たまであるんで、前言ったみたいにね、虫もいるし、日焼けで肌が終わるし、それでもね、お祭りとか花火とかバーベキューとか楽しいイベントって結構夏に開催されることが多いから、北海道の短い夏は割と好きで、今年はね、北海道らしい涼しめの夏でもあったので、なおさら良かったですね。北海道に来て子供たちが生まれてからは賑やかな夏をね、満喫する年も増えています。今はね、天気が良かったらとりあえず公園行ったり水遊びしたりしてる子供たちですけど、そのうちね、好きな人とお祭り行ったり花火行ったり海に行ったり、そういうね、ひと夏の恋みたいな甘酸っぱい経験もするのかななんて妄想を膨らませているんですが、なんかね、やっぱそういう恋愛面も経験とかなのかもしれないけど、クソガキに捕まってほしくないなとかね、最近の不穏なニュース見てると思いますよね。どうか変なやつじゃなくて、思いやりがあって、うちの子供たちの幸せをね、第一に考えてくれるような相手に出会えるといいなと思います。好きな人だけじゃなくてね、友達も気の置けないというか、一緒にいて居心地のいい相手みたいな友達がね、できるといいなと思います。何の話？そんな感じで、夏の思い出じゃないけど、お出かけスポットとか家族で楽しんだ備忘録も書いていたりするのが我が家のブログ、しょうちゃんファイヤープラスです。タイミングの問題でね、全然遊びに行ってなくて、お出かけ系の記事が書けない時もあるんですけど、それは我が家の生活が主軸のブログなので、体験ベースで書いているっていうことの証明になっていると思っていただければなと思います。北海道歴も18年と、もう実家に住んでいた期間を追い越すんですが、まだね、行ってみたいスポットとかたくさんあるし、
若い頃に行ったけど子供たちを連れて行ってあげられていないみたいなところもたくさんあるので、あちこち北海道巡っていきたいなと思っています。そのうちね、北海道だけじゃなくて本州出張編とか家族で旅行に行ったりしたいので、ぜひブログも YouTube も応援していただけると嬉しいです。あんまりねちゃんと宣伝してなかったんですが、 YouTube は、気軽にねコメントしてくれたりチャンネル登録してもらえると励みになります。あと前の動画をね繰り返し視聴してもらえるのが一番嬉しいので、ぜひ興味と時間があれば見てみてください。同じようにブログもね、ぜひブックマークとかしてもらって最新記事も読んでもらいたいし、気になるテーマについて言及しているかもしれない過去記事もね見てもらえると嬉しいです。皆さんの情報源だけでなく暇つぶしにもなれたらいいなと思います。ということで、見習い主婦ブロガーの独り言ラジオ第13回 Leave Me Alone な夏でした。したっけねー。